明日私は旅に出ます。あなたの知らない人と二人で、いつかあなたと行くはずだった、春まだ浅い信濃里へ。行く先々で思い出すのはあなたのことだと分かっています。その寂しさがきっと私を変えてくれると思いたいのです。さよならはいつまでたってもとても言えそうにありません。私にとってあなたは今も眩しい一つの青春なんです。8時ちょうどのあずさ2号で、私はあなたから旅立ちます。都会の隅であなたを待って、私は季節に取り残された。そんな気持ちの中の焦りが私を旅に誘うのでしょうか。さよならはいつまで経ってもとても言えそうにありません。こんな形で終わることしかできない私を許してください。8時ちょうどのあずさ2号で、私はあなたから旅立ちます。さよならはいつまで経ってもとても言えそうにありません。こんな形で終わることしかできない私を許してください。8時ちょうどのあずさ2号で、私はあなたから旅立ちます。はい、こんばんは。今夜はね、カリウドさんのね、あずさ2号を歌いました。2017年4月の15日土曜日の生存確認です。今夜もね、いつものようにさりげなく、生存確認の一環としてこんな風に配信してます。いつものようにさりげなくね、お年頃の女の子の大股のことを考えながらね、今日はね、あの子の子、今日もあの子は最近ハマっている、あの子、アミちゃんだっけ。あの可愛い子、元気な短パン娘のアミちゃんいるよね。可愛いね、あの子のこと思いながらね、こんな風にやってるよ。はい、こんばんは。どうも、佐藤さんこんばんは、松田さんこんばんは、しんべさんこんばんは、ご主人さんどうもね。今日はね、明日はどっか行くと、明日の候補はね、大井ふ頭の公園か、里見公園か、利根川悠遊公園か、晴海ふ頭公園、その辺にどっか行くと思いました。うん、分かった。明日日帰りだからさ、4つに絞った。大井の埠頭の公園か、晴海埠頭か、一番近場の河野田里美公園か、あれ、我孫子の利根川悠遊公園、そのどっかに行こうかなと思う。まあ、埼玉、ちょっとね、今回埼玉の方行かないと思う。この間行ったしね、うん。埼玉行かない。まあ、このどれか。うん。そうね。東京の埠頭の公園か、一番の方の河川敷の公園か、どっちかから行くと思います。明日。ね、まあその時の気分でね、うん。じゃあさて。あ、そうだね。この間さっきコメントもらったけどね、そうだね。東芝中央病院もね、あそこね、で売却してなくなるわけじゃないからね。どっかやるんだろうね、あそこね、病院ね。ちょっと楽しみね、あれ。あ、東芝病院の、あれが、数ヶ月後に変わってる可能性もあるんだろうね、きっとね。うん。ちょっと、どこなら楽しみね、あれね。あの東芝病院。多分なくなら、病院は多分なくならないだろうね、あれね。医療機関として必要だからさ。どっかの地元がやるんだろうね、お金になるとこがね。多分なくならないだろうからさ。あの看板がなくなる可能性が出てきたんだろうね。楽しみね。そう、楽しみね。どこなんだろうね、今度ね。多分なくならなく、病院通してはなんかどっか入るんだろうね。橋本内閣の時にさ、千葉の習志野のさ、国立習志野病院がさ、あれ、国立なくなってもさ、地元の病院が入ったみたいにね、どっかが入るんだろうけどね、どこだろうな。ね、多分ね、医療機関として必要ってことだね。多分必要みたいだからさ、そこ地元では。ね、
多分ね、どっかだろうね。ねえ、東芝ってそうだな。ラグビーも強かったもんね。まだ東芝ってそうでしょ？社会人だとさ、有名だよね、あれ。野球の他にさ。ラグビー、社会人のラグビーも有名だよね、あれね、結構ね。やっぱ当然今もやってないんだろうな、あの状態で ね、社会人スポーツなんてやってらんないだろうからね。そうだよね、東芝ってさ。ラグビーも有名でしょ？あれ、東芝って確かね、ラグビー。ね、プロ野球も結構有名だしね。ねえ、すごいね、あれ、どうやったんだろうね。こんばんは。さて、今夜も飲もうか、今夜はね。今日はね、もう、この間、昨日お酒買ってきたよ。今夜はこれだ。お手頃パック酒。男の二千でおなじみの。お手頃、男の二千でおなじみのこの2リットルパック買ってきました、今夜。これ。どうも、これね、大松さんありがとう、コメントありがとうね。今日はこれ2リットルパック、今日開封します。何にしますかな。もうあったかいから、こう常温で飲んじゃおうかな、常温で。常温でいきます、常温で。ちょっとコメントはスマホで見ようかな。どうも。クレフスさん、どうもね。動画いいですか？ありがとう。今日はこれ。今日開封2リットルパック、いつまで持つか。こちらで。どうもありがとう。こちらに行きます。明日ビールクン持っていこう。ビールクン持って、あの400円の芋のプレートでステーキ焼こうかなと思って、明日の日帰りアウトドアはね、あのこのある方、ライギのステーキプレートで、あれ、芋のプレートで、でかいやつでステーキ焼こうと思ってます、明日は。じゃあ今日は非常温でコップだけで、はい、乾杯。ああ、やっぱ暑いで、暑寒の季節じゃないからな。ほんと今日は暖かかったね。じゃあ今日のつまみもつこうか。今夜はこの日本酒で。じゃあ今日のつまみ持ってきますね、今日は。トロサーモン刺身用っていうのは結構お手頃だったんで、100g 158円かで301円か。まあこれ、今日はこれ、トロサーモン、これいきます。300円ほどの、結構お得にはこれで300円ほど、これ切って、今日サーモンね。そうなんだ、気をつけてね。じゃあこれサーモン、トロサーモン、じゃあ切ってくる。ちょっと切ってきますね。どうもありがとう。クレッカーさんは黒のレッカーすごいじゃないの。
今日はサーモン、まあ、今夜はサーモンです。どうもね、今夜はサーモン。運転もダメなんだ。あ、今夜サーモン、さっきの切ってきました。サーモンにおなじみ、ちょっと風味付けに一味唐辛子振って、いつも通りサーモン適当に切って小鉢に入れて、一味をこんぐらいかな振って、一味唐辛子こんぐらい振って、サーモンで醤油いきます。こんなもんで、これで、で混ぜて、混ぜ混ぜして、これおつまみながら、この子が今日はこんなサーモンをつまみながら、今夜の今日のおつまみ、サーモンの刺身いただきます。あ、ほんとトロだね。いや、うん、お、ほんとだ、トロだね、トロサーモン。これで300円でもんなして、これで300円。うんうん、まあ、でコップ酒、あ、いいね。あ、今ご飯もうまい。ホイデカップだ、コップだけね。秋広さんだったらね、ホイデビールなんだろう。僕は嫌いね、コップだけです。オナペット当たり前じゃないか。すべての女性オナペットですもんね。当たり前、うん、言うまでもないことです。女なんかさ、女ペットに過ぎねえんだからさ、何言ったところで、うん、うん、そう、あの子もそうだよ、あの子、最近の若手女優で息に悪そう人気の子、あれ、多部未華子ちゃんも女ペットだよ。そう、松戸か、そうなんだ。PTA、うん、PTA ね、PTA、え、Parent Teachers Association だよね、PTA って、その略でしょ、PTA って、Parent Teachers Association ね、保護者、なんだっけ、保護者と教師の懇談会を英語で頭文字で PTA なんだよね、うん、合ってるのこれ。ペアレントティーチャーアソシエーションだよね、PTA って。その頭文字でしょ、あれ。そう、うん。保護者だから親とは限らないからね。親のいない人だったらその保護者が誰かいてね、その人が参加してるわけよね。うん、ああ、ほんと、今日はほんと、これで300円だってよかったな。うん。まあ、なんかサーモンは安いな、やっぱ、まあ、当たり前だけど、マグロと比べるとね。そう、みんな好きだ。僕、あの人、僕ら世代だもんね、ね。僕ら世代みんな好きなんだよ、あれ、ほんと。有名人ではさ、あれじゃ、そうじゃん、あれ。芸人のチロシさんがそうでしょ。僕と同じ B ロックンユーザーなんだよね、あの人ね。ね、動画で、ね。もう B ロックン買ってチロシっていう人知ったんだから、僕。恥ずかしい。うちテレビないからさ、知らなかったんだよ、あれ、チロシっていうタレント。それで、僕、B ロックン買った当初にね、B ロックンでね、YouTube で検索してたらね、あれが見つけたの。こんなのいるんだって。僕、クロ持ってないから。ね。うん。すごいな、あの、シロシさんね。シロシですって言った印記されたプレート持ってんだよね。あれ、すごいな、あれ。熊本出身の芸人ね。休みの日はビーロック持ってキャンプに行ってんだよね、あの人ね。あなたもともと親が愛したアウトドア好きだったみたいな、あれ、シロシさんはね、いろいろ見てるとね。その影響で、今やこうやってアウトドアやってみた、ひろしさんは。親は、僕は関係ない。僕、親は誰もそんなもん連れてってくんなかったから。全部そうだよ。テレビゲームすら買ってくれない。釣りにすら連れてってくんない。ね。囲碁や将棋もやらせてくんない。そんな親だった、うちの親は。何もやらせてくんねえ。食わせてやってたけど、ありがたいと思えっていうような親だったから。全部そうだよ。もう好きな本は全部自分で買ったしさ。
そう、僕は。うちの親何も買ってくれなかったからさ。食わせてやってるだけでもありがたいと思えみたいな親だった、僕の親。あ、こんばんは。今夜はサーモンで食った。サーモンの刺身です。サーモンね。トロサーモンって書いてあった。トロサーモン。サーモン。こんな感じで。そう、厳しい。まあ、昭和一桁のバカ上だからな。買って、そんなの買ってくんない、当然。そんなの。そんなもん買ってくんない。だからゲームやんないんだよ、僕。ほんと、食わせてやってるだけでもありがたいと思えみたいなもん、態度に現れてるような人。だから、そんなもんに対してあれが欲しいなんて言えねえよな、あの環境で。まあ、だから全部そうだよ、僕。一人暮らししてから働くようになってから全部自分で買ったよ、全部。買ってくんなかったからさ。それは限度があるよね。しょうがないじゃん。だからあの頃は本しかなかった、僕は。テレビもそうだもん。チャンネル権は親だもんね。見たいテレビ見らんなかったんで、僕ラジオっ子になったわけ。ラジオだったら1000円ぐらいの AM ラジオ買って一人で聞いてた部屋で。ラジオだったら自分で好きなもの聞けたからさ。親はダメ、従う感じだから関係ないよね。そうか、じゃあ2杯目いこうか。2杯目、今日はコップ酒。今日は、じゃあ2杯でやめとこうかな。コップ酒で。じゃあ2杯目、今日はさ。はい、乾杯。そう、ラジオだったら自分で好きなもの聞けたからさ。で、ラジオっ子なんで。だからラジオっ子だったから、僕の年齢にしてはね、古めの歌比較的知ってんだ、そのためであれ。ラジオって、まあ、ずっと結構かかるし、昔のね。だから、ね。ラジオだと自分で好きなもの聞けたからさ。ね。もしくは、親がいないときはさ、姉がいたから、姉がチャンネル権あったからさ。結局僕が家でテレビ見、自分で見たいもん見れなかった。結局テレビはいいやって感じになっちゃった。NH、あ、そうだよな、あれ。倉敷さん行き方だったらそうだろうな。放送局少ないもんね。うちは首都圏だったから。ね。T 局3つあったし、TBS に文化日本にあってね。でもね、僕の小学校、中学校の頃はね、FM はね、全然なかった。だって、そう、高校はなってあたりだと FM、BFM とかな、埼玉とかできたからね。あそこ、JBF なんかね、中学校ぐらいまでは、東京 FM と横浜のやつぐらいだったからね、民放もね。高校ぐらいになって、高校卒業する頃には、増えてね、そうだよ。だいたい本当、だから 20？ 今の首都圏の FM 局できて、体制が20年ぐらいだもんね、まだね。全部か、あれ、FM 時もできて。そうね。最初本当 FM 東京だけだったもん、民放はね。僕の小学校、中学校のぐらいは。横浜ができて、やっとね。それで、順次高校生ぐらいに、2曲目の JWAVE できて、埼玉の方できて、千葉できて、あと FM 東京できてて、いっぱいできたんだよね。若い方だ、そうだろうね。年取りは金かかんだからね。ね。若い方がそうでしょ。若返りしてさ、ね。あ、僕はそれで僕 AM ラジオっ子だから AM ばっかり聞いてて、AM。だから僕は高校生の頃によく知ってたのがね、あれ、
アッコとバンちゃんって、和田アキ子とバンドエイジで、あれ頼む、面白かったな。金曜日の夜だったかな、アッコとバンちゃんって言って、1時間ぐらいのおしゃべり番組で、あれ結構聞いてたな。今じゃ考えられないでしょ、和田アキ子とバンドエイジがラジオで。25、6年前だな、もう中学高校の頃だから。ちょうどあの頃、北尾がさ、横綱廃場したあの頃、まさにやってたね。アッコとバンちゃんっていうのを TBS ラジオでやってたんだ、あの頃。あれよく聞いてた。じゃあサーモンで。そうね、千葉だからね、よくやってるよね。ニッケ・コルトンプラザね、ニッケね。ニッケだから、そこ。日本毛織物工場っていうところの跡地でニッケだから、そこ。ニッケね。ニッケって知らないのよ、何だと思うけど、ニッケって日本毛織物。その略だから、ニッケっていうのはね。そう。日本毛織物っていうところの跡地だから、そこ。で、そこで、ね、できたショッピングセンター。で、ニッケなわけ。地元の人以外わかんないよね、ニッケって言ったら何だろうってね。日本毛織物っていうとこのから取ってるから、ニッケって。京成だとあれ鬼越が近いじゃん。京成だと鬼越ね、鬼越。鬼越駅。鬼越。そうなん、あんま、そう、豪華っていうか、それは長州力中華の時だ。普段の方が面白いんだ、あれ。長州力中華でさ、いろいろあるけど、その方がやっけつまんないんだよ。みんな、ラジオ好きはみんな言ってるよね。長州力中華になるとさ、変な、テレビによく出るようなタレント連れてきてさ、余計つまんなくなってるって。これはラジオ好きがよく言うことね。普段の方が面白いのにさ、なぜか長州力中華だとさ、有名なタレント連れてきてさ、普段よりつまんなくなる。そう。ラジオ好きがよく言うこと、それ。ラジオ好きがよく言うこと。俺の前のサーモン、今日はサーモン。あ、ほんとこれサーモンうまい、今日のサーモン。でも僕の聞くのはな、朝のあれでしょ。今ほとんど朝仕事行く前にラジオ聞く感じ、生島さんと森本さん。ほとんど今はそこで落ち着いてる。一番聞くのは平日の朝の生島さんと森本さんのやつ。あれが一番面白いと思ってる。生島さんはあれ本当面白いよね、あれ。気象予報士の女の子との絡みが一番面白い、あれ。気象予報士は結構若い女の子だからさ、それと生島さんも65のおじさんだからさ、すごいよ、あれ、本当。聞いてて面白いな、あのやりとりがな。あれが面白いんだ、僕は。あれ楽しみ、あれ。気象予報士の女の子と65歳の生島さんのやりとりが。ね。いやね、本当あれ面白いね。そうなんだ。フローラにしてあ、そのあった、その聞いたことある。もうあんま知んないけどない、英断の方は。もうイオンも危ないかもしんないね。ダイエーを荷物になってるみたいね、あれね。でも結局今でも、男官世代死に絶えた会社、日本って肯定する可能性あるよ、ね。よく言ってるじゃんね。男官世代今、老人で生きてるけどさ、もう30年もしたらもう死に絶えるでしょ。だからそうすれば、日本の人口構成も大きく続いて、今よりかは良くなるんじゃないかっても言われてんだよね。男官の世代が死に絶える頃、30年後ぐらいしたら、安定するんじゃないかって言われてんだよ。まだ男官の世代がさ、老人世代で生きてるからさ、あの人が死に絶えたらもう3、40年後がいい感じじゃないかっても言われてるね。どうなのかな、実際。あ、そう、僕はね、映画見たのは、まあ、いつも言ってる、まあ、津田沼のパルコレッツってとこ、あそこで見せた、高校の頃はな。津田沼のパルコレッツ。まだあんのかな？もうないかな、そこ。津田沼の駅前のパルコレッツっていうショッピングセンター、ビル。
あそこに映画館入ってたから、あそこで見てたね、僕は。行きたい、一番近い映画館だ、あそこ。野球台が一番近いのが、津田沼のあそこ。パルコレッツ。今はさ、あれ、緑ヶ丘にさ、東宝シネマができたけど、なかったからな、あの頃は。まあ、高校のくらいまでで一番近い映画館は、津田沼のパルコのとこ、あそこ。あそこがあった、一番近いの。稲村ジェーンなんかもあそこで見たんで、だから、パルコのとこで。あそこ、フジリカンだからね、パルコレッツはね。だから、稲村ジェーンはやって、あそこで。普通にね。まだあんのかな、パルコレッツって。わかんない、あそこ。西部系だった、だけど、西部もいろいろあったからね。今どうだったんだろう。あんのかな、またあそこ。なくなってるかもしれないけど、今。ね、20年以上経つもんな、あれから。津田沼のパルコのとこね。まあでも大丈夫、ほっとけば死ぬから大丈夫だよね。ほっとけばどうせ、見ようが見まいがさ、何もしようが、ね、何かしてもいつか死ぬからさ、そう気軽に思ってれば。どうせ死ぬんだから。あ、こんばんは。今夜はね、サーモンの刺身で、こんな感じで。もうちょっとだけど、サーモンの刺身で、コップだけ。こんなサーモン。コップだけ。ああ、待て待てか。家で飲むと安くていいや。これは300円だもん、サーモン、これで。あの1パック。あ、うまいよ。そう、死んだらおめでとう。当たり前だって、どうせ死ぬんだから。死ぬことを悲しんでばかりじゃしょうがないよ。絶対確実に死ぬんだからね。死ぬってことは人生を全うしたってことなんだよ。人生の卒業でもあるの、死ぬこと。そういう意味で死んでおめでとう。どんな人もそうだからさ。なお、自殺なんかなおさらだよ。本当に自殺だったら。で、誰に事故でもない。誰かに殺されたわけでもない。本当に自殺だったら。自殺ってはその人死にたくて死ぬんだもん。まさに自殺こそ死んでおめでとうだからね。まあ自殺をかわそうとは思わない。死んでおめでとうだよ。僕はそう思うよ。自殺こそ死んでおめでとうね。何度も言うけど、あの電通の新入社員で自殺したやつ。まさにあれ、本当に自殺だったら死んでおめでとうだね。死んでおめでとう。何度でも言うよ。あれ、自殺なんだからな。自殺ってそういうもんだよ、本当。同じ状況下で自殺を選ばない人いるんだよ。その中で自殺を選んだってことは、その人の責任なんだから。ね。似たような状況下でも自殺を選ばない人間いるんだから、その状況の中で、それこそ自殺を選んだってことは、やっぱり、ね、しょうがないだろうね、それはね。それは選んだんだから、どうしようもないね。周りはどうこう言える問題じゃない。それこそ死んでおめでとう。そうなんだ、そこまで知らない。いろいろ見てんだ。あんまいらんだ、僕。仕事でいっぱいいっぱいだからさ。検疫さん来るんだね、あれね、オフやるんだ。行きたいけどね、僕、炎なる幸せ行きたいから行けない。明日休みだし、天気もいいからな、六本木に行って検疫さん見に行きたいけどな。行ったら、葛飾さんの炎なる幸せに行けないから行けないや。当たり前じゃないか、普通に僕。駅の近くだからさ、仕事行くときって駅のとこ通るけど、結構女の子通るけど、可愛いね、女の子ね。おまさまなペットだよね。女なんか女ペットの好きなんや、あれ。ね。でもこれが大事よ。女ペットであること嫌がった、そいつは人間として終わってると思うよ、僕は。女性でね、女ペットって扱わされるの嫌だったら、そんなもん人間として終わってるって僕は思う。当たり前だ。人間ってそういうもんだよ。男女の分けがあるのはさ、女性は、所詮女の子、女は女ペットだからだよね。男子トイレ、女子トイレっていう分けもあるの、分け隔てもあるのは、女性は女ペットっていう特別な存在だから分けたんだよって考える。僕はそう考えちゃう。僕は大丈夫よ。一切僕はノックさんみたいに実際に手は出さないからさ。
自分の体内だけで処理してますんで、一切ね、その電車乗ってもね、一切手は触れませんから。そう、そりゃそうだ、みんな人間変わるよね。もう10年、そりゃ変わるもんも、人間は。面白い、こうやって毎日動画アップしてるとさ、ね。毎日やってる、本当に毎日だからさ、もう10年近くで動画アップしてるからさ、変化面白いし見てると、ああ、こうだな、あの頃はってね。なかなかね、生存確認いい感じじゃない？続くとね。続けば続くほどこの生存確認って面白いよね、ほんとね。生存確認の一環としてこんな風に飲んでますね。おまたのこと考えながら。でもほんと今可愛いよね。最初に言ったあの子、アミちゃん。元気な短パン娘のアミちゃん。ね。シチューシって言ったあの子ね、短パンで投げんでる。可愛いね、あの子ね。お尻から太もものラインがたまんないならね。ね、いいよね。アミちゃんのあのライン。短パンからは、だからよくわかりやすいけど、お尻から太もものラインいいよね、あれね。そう、そうですね。だから、アミちゃんかな。アミちゃんのこと考えな。アミちゃん、わかるよね、あれ。元気な短パン娘。ね。もうプロ野球始まった、あれ、始球式でだいぶ流れてたもんなのか。それで、その動画で僕知ったんだ、あれ。アミちゃんが始球式投げてるの見て、こんな子いるんだって、可愛いなって、ポニーテールで言われてさ、短パンそこで、ああ、可愛い。短パン娘いますよ。どうも。アミちゃん、可愛いな、あの子ね。9年間野球やってたってことだもんな、あの子は。幼児じゃないです。二十歳、20代かな、あの子、アミちゃんはね。かわいいな、あの子。アミちゃん。はい。ほんとスイス。あんな子がいるんだね、今ね。ああ、慣れちゃったな、ほんと。じゃあ、最後の一杯。じゃあ最後に一杯いこうか。サーモン目の前にある最後の一杯。今日はね、そのサーモンの刺身、まだわずか3キロいから。で、最後の一杯。いきます。じゃあこれで終わろう。3杯目で終わろうね。普段は一杯で、今日は休み前なんで3杯。今日はあったかいんで、常温で。日本最後、乾杯。どうも、もつ山さん、どうもね。これでもさ、税込みで700円しないんだ、これ、2リットルパック。よくか、うちの近くのプラ、町屋のプラスワンショップのお店で、大体売ってる男たちの酒、男の2000ね。これ、2リットルパックで。一応、これは合成酒ではないよ、普通の酒でね。妙義酒類株式会社、こういう会社だから安いんだろうね。マイナーな会社だからね。2リットルでこれ税込み700円以内。明日昼ちょい前がやると思う。10時ぐらいかな、やると思うよ。明日もどうぞ。明日も来るよね。ガブガブくんわかんない、知らない。作らない、彼女でお金ないから。彼女はお金かかるよ、大変だよ、ほんと。僕も。彼女も作っていた頃あったけどさ、つい最近。でもお金かかるよね、ほんとね、大変だ。彼女を満足させるためにはさ、旅行に行くにもさ、お金かかって大変だ。僕みたいなもんには続かない。じゃあ作るよ。でもあんなにそう。それ考えソープランドに使った方が安上がりだなと思う。まずそっちだけどさ。おいしそう。彼女だってお金ない、続かないよ。
船橋っていろいろあるんだ。海の方行くたら幸福があるよね。船橋の海っぺりの方行くとさ、幸福の科学あるよね。はい。やっぱ船橋中心地がいろいろあるんだ、あそこね。船橋ってあるよね、あれ。幸福の科学、幸福の科学って書いてあった建物。あれ。海の方の道ね、大通りに。あ、山田さんどうもね。山田ゆなさんどうもね。今日はね、サーモンの刺身。さ、トロサーモンの刺身です。こんなの。で、コップ酒。ゆなちゃん、かわいいね。ゆなちゃんよくカラオケ動画やってんだね。ちょっとこの間少し見たよ。こんばんは。普段は仕事帰りだから、なかなか、明日は休みだから、アウトドアだ話にしますんで、よかったら来て。どうもね、ゆなちゃん、僕味方だ、僕ゆなちゃんの味方だからね、頑張ってね。あの闘技場にね、僕ある。歩き配信の頃、あの辺歩いてたんでよくわかるよ。そうね、ゆなちゃんは24歳の女の子なんだよね。まだ覚えてる。24歳の女の子。24歳。僕は今年で、ね、40、もうすぐ45歳。今44。今日はね、あずさ2号歌った。あずさ2号。じゃあ最後のサーモン行こうか。最後のサーモン。あ、美味しくいただきました。女のタイプはね、別にいいです。穴なら何でもいい。あ、また言っちゃった。これが僕の本心。穴なら何でもいいんです。これはダメだね。タイプって言ったら穴なら何でもいいんだよ、僕、結局。ごめんね、あれ、本当。タイプって聞かれたけどさ。あわさんか。ごめんなさいね。あ、ほんと、穴ならタイプはね、結局そうなっちゃうね。穴なら何でもいいって感じで。あ、今度書いとくね。ありがとう。歌ってる時あったモニターがあってさ、背中の人見たよ。穴があれば良いってことで、あわよくば。女性が見てるんだ。見ててくれてありがとう。女性の皆さん、こんな坊主よかったら一緒に飲みませんか？こんな僕でよければ一緒に飲みませんか？ありがとう。お股の穴。耳の穴なわけないじゃん。お股の穴よ、お股。お股の穴。下半身のお股の穴のことだよ。よろしくね。じゃ休み前は嬉しいじゃん。明日休みだよ。嬉しいね。まあみんな休み前は嬉しいでしょ。休み前。休み前は嬉しい。オフ会なんかわざわざせんでもオフ会するほどの有名ちゃんでもないし、ね。あ、会いたい人はさ、暮らし方さみたいにさ、会いに来ればいいんだよ。ちゃ、あれ、アウトドアやってる場所に。だいたいその場所に3、4人かいるからさ、場所分かれば行けばいいとして、ね。この間暮らし方さんみたいにさ、ね。始まってから来ればね、大丈夫だよね。大体3、4時間いるからさ。毎週末どっかでさ、ビーロックとかバーゴのヘクサゴンで焚き火やってっからさ。ね。今回はビーロック持ってく、あれ、あのでかいの使うから、でかいプレート。あのでかいプレートね、バーゴちょっとね、辛いと思うんで、ビーロックね。ビーロック持ってくあれ使いたいんで400円の。夢があげる。そう、しが、そう、しょうがないね。しがりね、生きる。しがりの時は通常はね、バーゴヘキサゴンのってやるんだけどね。あれ、今回400円のね、ダイソーのあれ買ったんだよね。あれ、で、ビッグステーキプレートだっけ、でかいやつ。あれ大きいから、バーゴだとやっぱ不安定だと思うんだ、あれね。バーゴの三角錐形のあのビッグはちょっとね、不安定だもんね。
なんで B ロックもたくがしたわ。B ロックっていうね、あれがあるの。小規模の焚き火台。あ、死んだかな、ゆなちゃん最近だから。おお、見せてあげんね。B ロックっていうの。B ロックって、いつも B ロックはお気に入りのアイテムなんでね、未使用品を予備で持ってこういうやつ、B ロックサイズ、ね。ケイさん B ロックサイズに入ったらね、一人用の焚き火台。これが、初めての人用に見せてあげる。新品だからこれはね、ピカピカしてます。こういうやつ。大きく畳むとこういうサイズね、B ロックって。バーベキューだったり、焚き火、木くずを燃やして焚き火もできるし、木炭でバーベキューもできるってやつ。こういう、ほんと B6 サイズね、これ。手のひら比べてね。このサイズ。これは B6 ね。開くのはほんと。ガーン、足を広げて。で、こうやって、中にこうやって。大きな、この中にね、この、側壁とか、ロックとか、こうやって。ショーズっていう会社だから、ショーズね。まだ新しいから、未使用なんで、ステンレスね。ピカピカなわけ。で、側面つけて。かわいいでしょ、これ。側面。あ、反対だった。ね。これ予備用に持ってるやつ。もう一番のお気に入りだから、ビーロ君がアウトドアアイテムで。両サイド同じ側面を入れて。こんな感じね。そう。焚き火やってたら、こっからもああいうそうやって入れられて、ロフトロって廃油系。廃油系ね、廃油系。これが廃油系ね。で、この側面を引っ掛ける感じで。こうやって。これでもやって、これ焚き火。これで木くずとか置いて火入れて、こうやって焚き火楽しめるわけ、こうやって。ね。で、これ五徳棒ね、五徳棒。五徳棒は基本こうやって真ん中か、こうやって角っこや、こうやってマグカップを置いたり。これはビロ君ね。かわいいでしょ。そこで一応、ユナちゃんに一応紹介してる。ユナちゃんまだ新しいからさ、ビロ君あんまり詳しくないんで、ビロ君の紹介、こういうやつ。一人用の焚き火台ってやつ、ビロ君サイズ。しまうときはこうやって、側面を剥がして、で、足を畳んで、で、このしまい方、こうやって、この五徳棒をこのロストロの中に入れて、閉めて、このロフトルとかを下にして、で、これね、これが B6 サイズなわけ。分かった？ B6。2台もこれ一応予備用に買ってんの、僕大好き。一番お気に入りの焚き火台だからさ、一応万が一用の予備使い持ってます。これが B6。僕は B6 君と出会って変わったんだ、アウトドアが。わかった？このコンパクトさ、ね。これ、こうやって、付属の袋があって、これに入れると。ほら、これを持っていつも僕は焚き火に行くの、これを持って。小さい焚き火台のメリットはね、燃料少しの薪でも焚き火を楽しめる。ありがとう。そうでしょ、こうやって。小さいから、でかい。要するに、そう、メリットはさ、燃料の少しの燃料でも炎が楽しめる。でも、デメリットは、
すぐ、季語足さないと日が消えちゃう。まあ、どうとるかね。うん。でもやってく、季語足すのもさ、前もってさ、季語をさ、細かくしとけばさ、そんな面倒じゃないからさ、ね。だからいつもキャンプの時割ってるよ、木くずいっぱいね。割ってる、細かくさ、B6 くんサイズに。だから電車と徒歩の僕のような人にはぴったりなわけ。で、高い、お値段いいよ、いいお値段。これで5000円ほどするから、これで5000円。ね。結構いいお値段、これで5000円だからね。でも1回買っちゃえばね、もう10回、20回平日買えるからさ。最初だけだからね。うん。10回使うと1回500円だからね。それを思えば。最初は5000円くらいかかるけど。でも何回も使えるから、これ。で、前、そう。10回って言ってもさ、毎日で聞くな、休みの時とか、10回って言っても数回、2、3ヶ月でしょね。それでこうやってますんだ。ビロック。これを持って僕はアウトドア。山はやっぱ、山は行かない。山はやっぱりね、燃料だ、燃料考えると山はあんまり持ってかない。でもコンパクトなものはね、うん。でもこれより高い。例えばアメリカ製でさ、ファイヤーボックスっていうのあんだけど、あれはね、B6 より高いから、1万近いから。あとね、ソロストーブっていうのもあんだけど、これ、ソロストーブはこれ。これも8000円ぐらいするの、これ。これ持って、これも8000円ぐらい。ソロストーブとかファイヤーボックスと比べれば、これの方が安いからね。うん。ソロはこれ、折りたたみ丸っこいやつ。ソロストーブ。これ8000円ぐらいするの。それよりか B6 の方が安いからね。うん、どっかしますね、明日ね。うん。ファイヤーボックスっていうのは B6 に似たような、あれはアメリカ製のやつでね、ほんと似たようなやつで、あれも金属製のやつで組み立てて焚き火台のやつ。でもあれね、1万ぐらいすんの。B6 の倍近いねだ。まあ、メーカー違うやつ。B6 ってこれはショーズさんっていうブランドでやってるとこで、あれはまた別の会社のやつで。ソロストーブっていうのはこういうやつ、筒型のやつね。こういった筒型のこれも焚き火台。これは8000円ぐらいするの。あ、どうも、秋山さんどうも、ね、今日もね、コップだけ飲んでるよ。ソロストーブ。まさにこの通り、筒形疑似燃焼ストーブって言って、これもいいんだけどね、これもお値段、これは8000円ぐらいするからね。B6 よりちょっとお値段します。どうもありがとう。ビームさんどうも。ジムビームさんか。どうも。一応メインに使っても僕この B6 くんね。B6 くんと僕はね、ヘキサゴ、六角形のあれ、ちっちゃい竹みたい。あれが最近多いかな。B6 くんとバーゴのヘキサゴが多い。次によく使うのが最近これ。ポケットストーブ。これはロゴスのタイプ。ロゴスのポケット燃料、ポケット燃料、燃料のやつね。楽しい。ありがとう。ゆなちゃんありがとう。僕、ゆなちゃんのこと思いながらね、こすってっからね、大丈夫だよ。うん。うん。どうもね。ポケット、これは、ポケットのサイズ、ポケットってこれね、ポケットサイズの、ポケットストーブってやつ。これロゴスっていうメーカーで、こういうやつね。これも組み立てられて、パッてやって、これが五徳の台になるやつ。で、ここにね、よく、あれ、固形燃料入れてやるやつ。固形燃料。旅館とかで当番焼きになるようなやつあんじゃん。旅館に行くと当番焼きで、ああいう固形燃料乗っけて、これでなんか煮炊きができるってやつ。そう。そう。そういうことだよ。うん。普通にこれ煮炊きできるの、これやって煮炊き。これで燃料入れて。ね。このタイプはね、これ。これが誰かから切り裂きのやつのとっかりやすくていいんだよ、これ。固形燃料。固形燃料はね、こうやつね。固形
とエネルギーこういうの呼吸燃料こういうのね、こういうやつ呼吸燃料、こういうやつこういう呼吸燃料こういうのここを置いてそう、当そうこのよく当番焼きとかやってんの、旅館だとこれだね、こ100円ショップはこれです。3つで100円っていうことか、こういうのでもいいし、これ何でもいいし、いっぱいある。一応買ったらまとめて、こういうやつね。こういうのここ入れて。じゃあもう一回行こうか、ズニーも。じゃあ今度2人で行こうか。2人で行こうか。もうロゴスがおすすめ、ロゴス。ロゴスはこれがあるからいいのよ、ロゴス。これがあるからね、小さめのね、クッカーでも結構乗っかりやすいんだ、これ。ロゴスのこれ。うん。これがあるから。ね。こんにゃく畑見たいってな。わかんない、こんにゃく畑ってなんだろう、わかんない。え？こんにゃく畑あれ。クッカーっていうのはね、鍋のこと鍋。アウトドアで使う鍋のことをクッカーって言ってんの。鍋のことクッカー。クッカーね、鍋の類ね。じゃあクッカーも見せようか。クッカーっていうのはね、コンパクト製の鍋のことね、クッカーっていうのはこういうやつ。あ、そうか、そういうことか。これはトレック専用、トレック、スノーピークっていうメーカーのトレックってやつ、これは。スノーピークっていうメーカーのトレックってやつね、これ。トレック専用尺。専用尺っていうのはね、ちょうどこれがね、これ一杯 1400cc 入るの。1400cc。あ、ちっちゃいの貼っていくか。こういうのけて。そうね。これでご飯炊いたりもいいし、味噌汁でもお湯沸かしたりとかできます、これで。煮炊きするもんなんで、お米入れて分量の水入れてご飯も炊けるし、味噌汁もできるし、お湯をただ水沸かしてもいいし、煮物作ってもいいし、そう、ちっちゃい鍋、うん、これでも小さいようだけど、1リットル以上入るからね、これ、これで。1リットル以上沸かせっから、これ。即席麺だったらね、3人前ぐらいいけそうな、3人前ぐらい。あと、一応手元にあるちっちゃいクッカーをこれ。これは100円ショップで売ってたやつ。一応、入るんで入れてる、こうやって。ね、そうですね。そうね、ゆなちゃんからね、ゆなちゃんがいるから教えてあげる、ゆなちゃん。ゆなちゃんはね、若い女の子だから。この中にね、一応ポケットストーブとか、あと風防とか入れて、一応これでセット。ね。火加減はそんな難しいもんじゃない、こんなもん。火加減はやっちゃう、そんな難しいもんじゃないよ。で、コップだけ。最近これ使ってないからね、これね。でもこれもね、今度これ、これは山行くときでも持ってこうかな、これね。トレック専用車。一番機械高いクッカー。あとはね、
無名のメーカーの安い、一日よくキャンプ使ってんの安いやつね。こんばんは、黒子さん。今日はね、これ。もうサーモンの刺身食べ終わったので。いや、コップだけ。ゆなちゃんは飲むのかな、お酒は。ありがとうね。ゆなちゃんは幸せかな？で、またね。またね。また明日ね。明日は休みなんでね。アウトドア行くからね。では、もう毎日やってんで、こうやってね。お年頃の女の子のお股のことを考えながら、こうやって飲んでます。あ、少しだ、いいね。少しでいいんだ、女の子は少しでね。ちょうどいいよ。少しだけ飲める方がいいね。ちょうどいいね。かわいいね。鳥かぶってたら買おうね、明日ね。天気いいからね、明日ね。楽しみな。今日はお酒これで、あとこれも明日以降ね、これね。じゃあ最後にあと2号で終わろうかな。じゃあ最後にあと2号で終わりにしたいと思います。明日私は旅来てます。あなたの知らない人と二人で、いつかあなたと行くはずだった。春まだ浅い下の木へ、行く先々で思い出すのは、あなたのことだとわかっています。その寂しさがきっと私を変えてくれると思いたいのです。さよならはいつまで経ってもとても言えそうにありません。私にとってあなたは今も眩しい人と青春なんです。8時ちょうどのあずさ2号で、私はあなたから旅立ちます。都会の隅であなたを待って、私は季節に取り残された。そんな気持ちの中の焦りが私を旅に誘うのでしょうか。さよならはいつまで経ってもとても言えそうにありません。こんな形で終わることしかできない私を許してください。8時ちょうどのあずさ2号で、私はあなたから旅立ちます。さよならは、いつまで経っても、とても言えそうにありません。こんな形で終わることしかできない私を許してください。8時ちょうどの、あずさ2号で、私はあなたから旅立ちます。ってな感じで、あずさ2号を歌ったところで、ほいで、カップ酒、コップ酒。おやすみなさいね。ありがとう。ゆなちゃん、ありがとう。渡した。カリウッドね。
また明日、明日休みなんでアウトドア配信しますんでね、おやすみなさい。ではまたね。ゆなちゃん可愛いよね、女の子はね。お年頃の子は可愛い。じゃあゆなちゃんを、本屋オーダーペットにしようかな。おやすみなさい。また明日ね。あ、どうもね、じゃまたね、ありがとう。うん。じゃあ今日はこの辺で、またおやすみなさい。かつゆかさんかっこいいからね、しょうがないよね。うん。自分でも分かんない、僕かっこいいってことは。うん。どうぞ、ちょうど飲み終わったところでおやすみなさい。ではまた明日。そう、あ、そう、ゆなちゃんはオナペットです。おやすみなさい。